ございます。きょうちゃん嘆きすみかさんも嘆きすよかたらさんおはようございます。ほどりさんにも嘆きすさきさんおはようございます。てつさんおはようございます。あいさんもおはようございます。やぎさんもおはようございます。おはようございます。すいすいすいもうすいすいすいっていうことでブルースイさんだるまっちありがとう。だるまだるまはじめしてそのバナナヨネさんにお嘆きすさとさんおはようございます。みずぐてつさんもん嘆きすじくりつさんおはようございます。ちらまさんおはようございます。ゆきさんおはようございます。ゆきさんおはようございます。白川さん隕石ありがとうございます。隕石今日もね朝からいい天気ではない。今日は降水確率 100% です。うるすいさん小判ですよ。ありがとうございます。おばんです。小判です。ナムナムありがとう。ということでただいまこちらショールームのイベントを手向けお天気ナビゲーターこっちかなお天気ナビゲーターオーディションに参加中でございますので、皆さんよかったら星投げカウントしてくださったら嬉しいです。よろしくね。鈴木さんカッカーおめでとうありがとう。石木さん星ちゃん星ちゃんおもん星ちゃん星ちゃんありがとう。そう今日は降水確率 100% です。全国的に雨となるということ、まあ昨日のねうちに、まあ、予測させていただいていたんですけど雨って言ったよ。まあそう10分の見方と、まあうちもあれなんですよ。外を見るとまああの晴れではないんです。ただ、まあ、雨が降ってないんですよ。そう雨が降ってないの。これはまああのどういった現象かと言いますと、これはどういった現象かと言いますと、まあ実はこれあの降ってないように見えるじゃないですか。こう降ってるんですよ。昨日は晴れるっていう雨です。降水確率 100% です。そうあっぱれはねない。おはようございます。おはようございます。めっちゃ晴れてた。もうね降水確率 100% です。外を見てください。これ雨が降ってないように見えるんですけど、実はこれ降ってないように見えて降ってるんですよ。見えないだけなんです。ハシフィさん投げキッスあげちゃう。ヒーさんだるまっちゃんだるまっちゃんありがとう。卵もありがとうございます。そうなんですよ。30度行くか行かないとかも結構暑い陽気になってるんですよ。でも外見てください。これ雨降ってないように見えるじゃないですか。これ実は雨降ってるんですよ。油断させて傘持つ。いやー見たわ。もうね傘3本持ってくよ。傘3本持ってくよ。なんで2回やった。大事なことだから2回やった。ひーさん笑ったありがとう。ひろちゃん隕石ありがとうございます。日差しが眩しいぜ。しんさんクラッカーもありがとう。クラッカー結構していいよありがとう。そう言ってること難しいでしょ。でもこれが世の中の不思議発見。傘をさして変な目で、逆に私があの傘さしてない人のことをちょっと変な目で見ます。あれこれ雨降ってないように見えるよ。でも本当は降ってるのになんでみんな傘さしてないんだろう。もしかしてこの雨私にしか見えていない。昨日は今日晴れ。もうあっぱれはないです。 100% です。あいじゃ信じてそうでも雨が降ってないように見えるんです。
これは降ってるんですよ。東京ディスタン。ちらっ、おはようございます。おはようございます。朝の時間です。どうもおはようございます。見えないですけど濡れてたりする。濡れてないように見えるんですよ。でも実はそれびっしょびしょに濡れてるんですよ。もう見えてないだけです。いしきさんいってらっしゃい。お仕事頑張ってね。多少の雨なら傘をささない。実はそれアミタも同じなんですよ。アミタはね雨が大好きだからね。実は雨が降ってても傘をささない方が多い。だがしかし今日は雨です。あやなかさんもしんじさんもおはようございます。朝からやっぱり二日酔い。まさかの昨日の今日で目が覚めていない説はあるか。大丈夫です。あみたはちゃんと朝寝て夜寝て朝起きた。あみただ。お疲れさん、おはようございます。佐々木さん、星ちゃんありがとうございます。星ちゃんありがとう。うちの甘えん坊あみちゃん人形知ってるよ。そう、なんかあのリカちゃん人形ってあるじゃないですか。なんかああいう感じで、なんだポポちゃん人形、ちょっとなんか私あんまり詳しくないけどってあるやん。あのあれのなんかアミちゃんバージョンが出たらしくて、そう、その子アミちゃんって言うんですよ。人形なんだけど、そういうね人形が出たんだって。しかもその子何って、1600語喋るんだって。アミタより喋るやんけって。今日の神奈川 It's sunny? It's sunny! でもこれよく見るとイツサニーに見えるじゃないですか。実は雨が降ってる。どうしても雨を降らせたい。雨たことにくらみです。信じて。そう、1600だか1400語喋るらしくて、何この人形すごいじゃんって、私より喋るって。ねちこさん、朝の念がありがとうございます。ナムーナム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 。そう、すごいよね。何喋ってくれんだろう。今日の天気はあられだよ。あみた105。あみた何語喋れる。あみたでも1600も喋れないよ。すごい賢いじゃん。このままではあみちゃんに乗っ取られてしまう。急にラップとか。それはあみちゃんだわ。そう、急にラップ歌い出すのはそれはあみちゃんなんだわ。ねえ、でもすごいよね。おばあちゃんがそれと喋ったりするんでしょ。睡蓮花歌え、それもあみた、あのあみちゃんなんだ。睡蓮花歌うのもあみちゃん。あなたの方がかわいい。でもね、そのあみちゃんめっちゃ目でかいよ。なんだその目の大きさは、半分分けなさい。ラップを歌うのはあみちゃんなんだわ。ブルースリーさん、お仕事行ってらっしゃい。肉まんありがとうございます。2つあるから、じゃあ1個ブルースリーさんに食べてもらって、もう1個は私が食べます。私が食べちゃうよ。今日は気分的にはアンマン、珍しい。そうでもないか。
アミタはチーズマンが一番好きだけど、今日はアンマンだな。そう、目がでかいんですよ、そのアミちゃん。滑舌いいんですかね。多分あの女性の A みたいな声で喋りそうじゃない。あのよく声のサンプルみたいなのあるじゃん、あのゲームとかで設定する一番上にある声で喋ってくるさ。アミタコシアンハイダさん、おはようございます。みちゃんハートありがとう。ラブラブ信じて。アミタ目見開いてもあの黒目出てこないの。こうやってねブーってやんないと黒目が出てこないです。アミタの目は小さい。シアン派だけど、でも粒あんで粒が嫌だったら粒を全部取り除けばこしあんになる。粒あんは便利だと思います。ただ見たはこしあん派。ピザマン、ピザマンいいね。ピザマンもチーズ入ってるから好きよ。あのコンビニのピザマンってだいたいチーズ入ってる説ある。おーじゅうさん、こばん。おばん、おばんです、こばんです。ありがとうございます、こばん、こばん。ひーさん、チンテール、ありがとう。目が小さいとコンタクト入れるの失敗しがち。あ、見た、コンタクト割と大丈夫かも。なんかもう、押し、もう、ペッ、ペッペッペッ。ひーさん、笑うた、卵もありがとう。おはよう、ディーヌさん、おはようございます。ケンちゃんさんもおはようございます。めんどくさいこと、うん、でもそう、こしあん派の私から一言物申させていただくと、こしあんはつぶあんにはなれないんですよ。でもつぶあんはこしあんにもなれる。やっぱそういうところはね、ちょっとその二面性羨ましいなとは思います。皆さんもチンテールありがとう。ツインテール、みんちゃん、ほしちゃん、ほしちゃんありがとう。シサクラッカーと隕石と音符といろいろありがとうございます。キュちゃん、ナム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 、いっぱい。コバンちゃんありがとう。セルさんもコバンちゃんありがとうございます。今日もありがとうをたくさん言うと、このお手手が摩擦であったかくなって非常に暖かい気候ですね。ほーちゃん復活、いや本当に良かったですよ。もうほーちゃんも復活になって、また8人での活動再開します。小豆入れれば、でもやっぱさ、小豆をどこから仕入れてこなきゃいけないじゃん。でも粒あんの人はその場で、あの全部粒を取ればなんとこしあんになるんですよ。いいやん。今もコンタクトレンズ入れてるよ。コンタクト、摩擦で、摩擦ですり減って、私の手が日に日に薄くなってます。ひざクラッカーありがとう。みんちゃん、バラ肉ありがとうございます。バラ肉、バラ肉嬉しくて、ハゲちゃダメだ。ほーちゃんに会うその時まで、その取れそうだったものをくっつけておくんだ。12日あと2日、ニキのイベント、白あんの立ち位置、白あんの立ち位置どんな感じだろう。粒あんはあの多分結構喋るタイプの人なんだよね。学校とかで喋るタイプ。こしあんはまあおとなしくて、まあなんだろう、
まあ漫画のキャラで言うと、まあ清楚というかちょっとあんま喋んない、まあ一見目立たないようで実はあの裏主人公的なね、あの感じの立ち位置やん。白あんは、白あんはあの学校のさ2つに派閥に分かれてんのよ、あのなんとか派なんとか派で、その派閥の方なので第3話くらいから現れる、あの学校のさ門の奥から歩いてくんの、ちょっとエフェクト、あのちょっとなんだろう、キラキラのエフェクトかけながら歩いてくるの、あれがなんとかこうのなんとか様だ、うおー、おはようございます皆様、今日もいい天気ですわねって、あの長い髪をなびかせながら言ってくるやつ、ほーちゃんに会った瞬間に今まで我慢してたものがそう、アンパンマンの中身はツバンですよ、うぐいさんはその様子をあの影から見てるので、影から見ててそのどっちの派閥のこともめちゃめちゃよく知ってて、あの第三の人にその派閥の情報を売るタイプの人、あんこの話そう、ゆみさんおはようございます、あはよう、あはようっていう設定。そうでもアミタはコシアン推し、みんなね、みんな好きだし、みんな好きだし、それぞれそのキャラのいいところっていっぱいあるんですよ。でもやっぱそのつぶあんのちょっと控えめだけど、つぶあんじゃない、コシアンの控えめだけどそのしっかりした意志を持ってるそのキャラクター性にアミタはすごい惹かれる。コシアン推し。みんちゃん笑った、笑った笑った、ありがとう。アンパンマンつぶあんだった気がする。おはようございます、コシアン派のアミタことニクラムです。アンが好きということで、今日は肉まんを食べましょう、なんあんまんを食べましょう、アンパンマンつぶあん、えでしょ、そんな気がしたんだ。つぶあん先輩の豪快な感じ、うーんわかる、つぶあん先輩はそうだね、なんか結構その口調とかがさ、まあ、結構強めなことが多いじゃないですか、まあ、はっきり言うタイプなんですよね。だから、まあ、一見勘違いされがちなんだけど、まあ、その言葉にはすごい、まあ、実は優しさが詰まってて、あのそうまるで、アンマンのあんこのように優しさがいっぱい詰まってて、その言葉に背中を押される人もね多くいて、やっぱそのキャラクター性っていうのはすごいね受けがいい、迷うよね。私も最初ね、最初ちょっとつぶあん推しだったんだけど、最近そのこしあんの良さを知って、こしあんも推したいなっていうその葛藤で、まあちょっとこしあん推してんだけど、わかる、つぶあん先輩めっちゃいい人だよね。寝れないそう、え、何誰推し、キスさんおはようございます、おはよう、キスさんクラッカーありがとう、キスさんナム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 いっぱいありがとうございます、おててとおてて合わせてしわとしわ合わせて幸せ、あっためてくよ、ありがとう。そう、あんこ学園
アンパンマンの作者好きな作者が好きなのと形を脳みそに見立てたから粒あん、脳みそに見立てて粒あん。今日のラッキーアイテムはピザマン。いってらっしゃい、頑張ってね。雨見えません。雨見えないでしょ。でもそれ実はね、雨が降ってるんですよ。不思議でしょ。どうしてかわからないでしょ。アミタもなんぜかわからない。でも今確実に雨が降ってないんですよ。でもこれ実は雨が降ってるんですよ。愛さん、たまごちゃん、ありがとう。ピザマンです。ピザマンはめっちゃ熱血キャラ、先生ですね。熱血キャラなのすごい。あの竹刀持って校舎の門の前で生徒の服装チェックしてる。でも好きなものになるのことになるとすっごいデレデレしちゃって、あのまるでピザマンの中に入ってるチーズみたいにデレデレしちゃうの。だからそこがピザマン先生の弱み。ピザトーストのモーニング、それはニアピン賞だからもう今日ラッキー。そう、ピザマンとピザトーストはあのイコールでつながっています。ラッキーだよ。もうニクマンはデフォルトキャラ、主人公ですね。でもこの主人公は目立つタイプの主人公じゃなくて、まあ結構その物語を進めていくうちに、まあいろんなね、いろんなニクマンと会っていくんですよ。まあその一人一人の良さを伝える役を持ってる主人公だから、このニクマン自体が何か活躍するとかじゃないの。でも活躍とかしないんだけど、この肉まんがいないとそもそもこの物語って成り立たないから。肉まんってその、ね、一見ね、そう目立ってないように見える。でもそうじゃないの。この肉まんからこの全ての物語始まってるからね。もう実はね、裏ボスみたいな感じ、感覚的にはそうなんですよ。ピザマン先生はもっとスタイリッシュな感じ。そう、実はね、熱血教師。あいさ、星ちゃんありがとうございます。星ちゃん。肉まんは王道なんですよ。王道で主人公なの。でもあのただの主人公じゃなくて、周りをめちゃめちゃ引き立てるタイプのいい主人公。あいさん、肉まんありがとうございます。もう主人公です。君はもう主人公だということで、じゃあそろそろジュイの方を呼んでいきたいと思います。ジュイさん、ホージロさん、ジュイニアールさん、ジュイチデソトさん、ジュイハロさん、9位ヨッシーさん、8位ミカンさん、7位ハルさん、6位スリさん、5位シンさん、4位ブルスリさん、ありがとうございます。でちこさん、ナムナムナムアミダブツナムアミダブツ、ありがとうございます。ハジロさんもナムアミダブツ、ありがとう。スミさん、うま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 。キヨメさん、バラちゃん、ありがとうございます。そして3位がトロン佐々木さん、ありがとうございます。パチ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 、信じて。そして2位がトロン、キョちゃん、ありがとうございます。パチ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 、ありがとう。最後1位がトロン、みんちゃん、ありがとうございます。パチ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 、ということでありがとうございました。ただいま TVK お天気ナビゲーターオーディションに参加中。次が夜の17時から
となってます。皆さんよかったら星投げカウント応援に来てくれるとすごく嬉しいなと思います。寝起きじゃ寝起きなんじゃということで、今日も皆さんの一日に何か一つラッキーハッピーエブリバディーってことが起こりますように。それではこの配信の最後に私が自分をと言ったら、皆さん信じて信じて信じてと言ってくれて嬉しいです。見えない雨に濡れて待ってます。そう、気をつけてね、みんな。降水確率 100% 雨が降ってないように見えるでしょ。実はこれ降ってるんですよ。計算レインボーの星ありがとう。食べちゃう食べちゃう。ということで、じゃあこの配信の最後に私が自分をと言ったら、皆さん信じてと言ってください。今日も配信ありがとうございました。一日は24時間、嘘だ、もう1、2、3、4、5、6、7、あと多分17時間ぐらい。皆さん一緒に頑張っていきましょう。それでは皆さん自分を信じてね。信じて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 、もう信じすぎて二度寝しちゃう、信じすぎてピザマン食べちゃう、信じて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 。ありがとうございました。以上、アップアップガールズかっこいいキーのアミタコトンニクラミでした。また後でお会いしましょう。バイバイ。